あなたの資産がもし明日突然半分になるとしたら、想像しただけで背筋が寒くなる方も多いのではないでしょうか。しかしこれは決して大げさな話ではありません。例えば2008年のリーマンショック、日経平均株価はわずか1年で約 50% も下落しました。アメリカの主要株価指数 S&P500 も同じように半値近くまで落ち込み、それまで順調に積み立てを続けていた人たちの資産は一気に溶け出しました。実際、投資歴が長い人ほどあの時の暴落は忘れられないと口を揃えます。一方で、その直前にあるサインを察知して備えていた人は、大きな損失を避けただけでなく、暴落後に買い増して資産を増やしました。ここでクイズです。次のうち、暴落の前触れとして最も有名な指標はどれでしょう？ビックス指数恐怖指数、日経平均株価、ドル円相場。投資初心者の方にとっては、株価そのものや為替レートが答えに思えるかもしれません。しかし本当の答えは、少し意外なところに隠れています。この動画では、あなたの資産を守るために知っておくべき、暴落直前の5つの危険サインを徹底解説します。正解はこの後明らかにしますので、最後まで一緒に確認していきましょう。毎月コツコツと積み立て NISA やインデックス投資を続けてきた資産が、たった数週間で数百万円も目減りする。そんな体験をした投資家は、実は少なくありません。2020年のコロナショックを思い出してください。世界的なパンデミックの拡大によって、わずか1ヶ月で世界の株価指数は 30% 近く下落しました。この時、S&P500 は最高値から1ヶ月で約 35% 下落し、日経平均も同じように急落しました。多くの投資家が恐怖に駆られて売り逃げを選びましたが、一方で冷静に備えていた人は違いました。キャッシュポジションを確保していたり、分散投資を徹底していた人は、暴落の底で有料株や投資信託を買い増すことができ、その後の急回復で資産を一気に増やしました。つまり、暴落は誰にとっても恐ろしいものですが、ただ被害を受けるだけの人とチャンスに変える人に、はっきりと分かれるのです。改めて問います。あなたは暴落が来る前に気づけるサインをいくつ知っていますか？ビックス指数、信用残、金利の変動、逆イールド、そして企業業績の急変動。この動画の目的は難しい経済理論を語ることではありません。投資初心者から中級者、さらにシニア世代の方まで誰でも理解できる具体的な危険サインの見分け方を知り、実際の資産防衛に役立ててもらうことです。次に、先ほどのクイズの答えを発表しながら、統計データと実例をもとに、暴落前のサインを一つずつ解説していきます。暴落の前触れとして最も有名な指標はどれかというクイズの答え。正解は、ビックス指数恐怖指数です。ビックス指数とは、米国株式市場における投資家の不安の度合いを示すもの。具体的には、S&P500 オプションのボラティリティ変動率をもとに算出され、市場参加者が今後株価が大きく動きそうだと感じるほど数値が上がります。歴史的な暴落を見ても、この指数には明確なパターンがあります。2008年リーマンショック。暴落前、ビックスは20台で推移していましたが、金融機関の破綻が連鎖すると一気に80兆に跳ね上がりました。2020年コロナショック。感染拡大前は15前後と落ち着いていたのが、1ヶ月で60兆まで急騰しました。つまり、ビックスが40を超えたら市場は危険水域に入ったと考える投資家も多いのです。では、ビックス以外に注意すべきサインは何でしょうか？ここからが本題です。危険サインその2、信用残の急増。日本市場では、個人投資家が信用取引で株を買うと信用改ざんとして統計が公表されます。これが急増すると、借金してまで株を買っている投資家が増えているという意味になります。バブル崩壊や IT バブル期でも、信用残が膨張した直後に急落が起きています。危険サインその3、逆イールド長短金利差の逆転。通常、長期国債の金利は短期国債より高いのが普通です。しかし景気後退が迫ると、短期金利が上昇し、逆に長期金利を上回ることがあります。これを逆イールドと呼び、過去50年間の米国不況の多くで前兆となっています。実際、2000年の IT バブル崩壊前、2008年のリーマンショック前、そして2019年にも逆イールドが観測されました。次に、失敗例と成功例を比較しながら、実際にサインを見逃した人がどうなったのか、逆に察知して行動できた人がどう資産を増やしたのかを紹介します。暴落直前の5つの危険サインを知れば、あなたの資産を守るための判断力が一気に高まります。
ここから危険サインを見逃してしまった失敗例と、逆にうまく察知して行動できた成功例を比較していきましょう。失敗例その1、2018年、米金利上昇局面。アメリカの長期金利が 3% を超え、逆イールドが意識され始めた時期、景気はまだ強いと楽観視した個人投資家の中には、フルポジションで株式に投資し続けた人がいました。結果、株価が急落した局面で資産は 30% 以上の減少。特にレバレッジ ETF を保有していた人は短期間で半値になり退場を余儀なくされました。失敗例その2、株は永遠に上がると信じた人。信用残が膨張していた2015年、日経平均は2万円台を回復し、アベノミクス相場は続くとの空気が広がっていました。そこで借金をしてまで株を買いました人は、その後のチャイナショックやブレグジットで大損をかむりました。では、同じ環境でも違う行動をした人たちはどうだったでしょうか。成功例その1、リスクを察知して一部現金化。2018年、逆イールドが見え始めた段階で、保有資産の一部を現金化しておいた人がいます。結果、暴落後に現金を活用して有料株を安値で購入。その後の相場回復で、わずか2年間で資産は 40% に増えました。成功例その2、積み立て投資を継続した人。コロナショックでは多くの人が狼狽売りしましたが、インデックス投資の積み立てを続けた人は暴落後の V 字回復で大きな利益を得ました。売らないという選択が最大の勝因となったのです。つまり、同じ暴落局面でもサインを無視して行動した人は損失を拡大し、サインを活用してリスク管理をした人は資産を増やしました。ここであなたに問いかけます。あなたなら、どちらの行動を選びますか？恐怖に流されて行動してしまうのか、それとも冷静にサインを見極めて備えるのか。この選択が将来の資産形成において決定的な差を生むのです。ここまで危険サインを見逃すとどうなるかを解説しました。では実際に、私たちはどのように備えればよいのでしょうか。1、一部を現金ポジションとして確保。暴落は必ずしも予測できるものではありません。しかしサインが複数点灯した時に備え、資産の一部を現金として保有しておくのは有効です。例えば資産の 2030% を現金にしておけば、暴落後の安値で投資を再開する余力が残ります。2、積立 NISA やインデックス投資は継続。暴落が来ると一旦やめた方がいいのではと不安になりますが、長期的に見れば積立 NISA やインデックス投資の継続が勝ちやすい戦略です。実際、1987年ブラックマンデーや2008年リーマンショックでも、積み立てを続けた人は数年後に大きなリターンを得ています。時間を味方につけるという考え方が長期投資の本質です。3、分散投資でリスク低減。株式だけに集中すると暴落時のダメージは大きくなります。一方で、債券、ゴールド、リート、不動産投資信託を組み合わせることで、暴落の影響を分散することができます。例えば2008年のリーマンショック時でも、ゴールド価格はむしろ上昇し、株式の損失を補いました。4、暴落予測に頼りすぎない。危険サインをチェックすることは重要ですが、サインが出たイコール必ず暴落とは限りません。むしろ備えを強化するシグナルと捉える方が健全です。相場の先行きに振り回されるよりも、自分の投資ルールを守り続けることが長期的には有効です。ここで皆さんに質問です。もし暴落のサインを感じたら、あなたはどの行動を選びますか？ 1、資産の一部を現金化する。2、積立投資を継続する。3、むしろ全力で買います。ぜひコメント欄で教えてください。ここまで、暴落直前に現れる5つの危険サインを解説してきました。改めて整理すると、次の5つです。1、ビックス指数の急上昇、恐怖指数が40を超えたら要注意。2、信用残の急増、借金をしてまで株を買う投資家が増えた時は危険。3、逆イールド長短金利差の逆転、景気後退のシグナルとして歴史的にも高確率で出現。4、急激な金利上昇、住宅ローンや企業借入コスト増につながり、株価を直撃。5、企業業績の急悪化、特に利益率が急落したセクターは警戒対象。これらはすべて暴落を 100% 予知するものではありません。しかし、複数のサインが同時に点灯するとき、リスクは一気に高まるのです。投資初心者にとって大事なのは、暴落を恐れて投資をやめることではなく、暴落が起きても資産を守れる仕組みを整えることです。積立 NISA やインデックス投資を続けながら、現金、債券、
ゴールドなどを組み合わせることで相場の荒波にも耐えられるポートフォリオを作ることができます。ここまでご覧いただきありがとうございました。今日解説した暴落直前の5つの危険サインは、実生活の投資判断に役立てられる内容です。そこで質問です。今日の5つのサインのうち、あなたが最も参考にしたいのはどれですか？ 1. ビックス指数恐怖指数。2. 信用残の急増。3. 逆イールド長短金利差の逆転。4. 急激な金利上昇。5. 企業業績の悪化。ぜひコメント欄で教えてください。同じ投資仲間がどんなポイントを重視しているかを見ることで、新たな気づきが得られるはずです。ぜひチャンネル登録をして、次回の解説もお楽しみに。